2020年の東京オリンピック・パラリンピックの前哨戦とも目され、2019年に日本で開催されるラグビーワールドカップ、開催地の立候補地である東京を含めた全国の14都市が今日発表されました。ラグビーワールドカップはオリンピック・パラリンピックやサッカーワールドカップと並ぶ国際的なスポーツの祭典で、アジア初となる大会が2019年に日本で開催、多くの国の選手が集うことなどから翌年の東京オリンピック・パラリンピックの前哨戦とも目されています。すでに開幕戦と決勝戦は港区の新国立競技場で行われることが決まっていて、その他の試合会場として国から10会場が選ばれます。今日は立候補地として東京をはじめ札幌市や福岡市など全国14の都市が発表されました。2019年にラグビーワールドカップを日本全国で盛り上げて、日本国民全体で楽しむことができるのではないか。立候補をめぐっては東京都は先月21日に舛添知事が正式に表明していました。東京オリンピック・パラリンピックのメインスタジアムであります国立新競技場が会場でありまして、2020年大会に向けて大会運営ノウハウを蓄積することができます。また開催都市は立候補都市の視察などを経て来年の3月に決まります。